朝っぱらからふぬけ面かましやがって。仕事を、社会を、戸賀家をなめてんのか。今日は調子悪いんだから勘弁してくれよ。どうせ女に振られたとかしょうもねえ理由だろ。そういうんじゃないですけど。めちゃくちゃ動揺してんじゃねえか。ただでさえ目障りなアクタムシが。アクタムシ。くだらねえヘマ連発して目の前をうろちょろしやがって。地図が走る。虫図が走る。KO。仕事する気がねえならとっとと帰りや。